はい、哲也です。今日はね、米国で活発化する北京五輪ボイコットの動きというテーマでお話してみたいと思います。今日本は東京オリンピックで大変盛り上がってますよね。このコロナ禍の中で1年遅れのオリパラ、開催前には無観客試合も決まったしね、いまいち盛り上がりに欠けるんではないかっていう見方もあったんですけども、いざ蓋を開けてみるとね、日本人選手の大活躍で予想外の盛り上がりを見せていますね。メダル獲得数もね、米国を上回って世界1位ですからね、信じられない状態ですよね今。そんな中ね、米国では2022年、つまり来年に迫った北京五輪、これ冬季五輪ですけどね、それをどうするかという問題が議論の訴状に上ってるんですね。僕はこの情報を主にこの記事から得たので、今日はこの記事内容をベースにお話ししてみたいと思います。特に最近ね、ある人権活動家が2022年北京冬季五輪をボイコットするよう盛んに訴えていることが話題になっているんです。そう訴えているのは、中国で10年近く密かに女性を支援してきた、そういった経験を持つね、女性人権活動家のね、レジー・リトル・ジョン氏です。彼女はエポック TV のアメリカの思想リーダーと題する番組のインタビューの中で次のように語りました。私は中国が2022年にオリンピックを開催することを知って大変驚いた。中国はオリンピックを開催するに値しない。米国は五輪の開催の変更または完全ボイコットを主張するべきだとね。リトル・ジョン氏は5月18日にも連邦議会において証言し、北京冬季五輪のフルボイコット、すなわち完全なボイコットを呼びかけました。その際彼女は、ほとんど全ての議員が何らかのボイコットをすることに賛同していただけではなく、なんとね、非常に珍しい動きとして、ナンシー・ペロシ下院議長すらも外交ボイコットを強く呼びかけていたと語ったんですね。外交ボイコットとは平たく言えば、開催国に自国の要人を一切派遣しないということです。今回の東京五輪にはね、例えば米国はジル・バイデン氏、つまりバイデン大統領の奥さんをね、送り込みましたよね。これは開催国を称えね、外交上の敬意を表するという意味合いがあるんですね。しかしペロシ氏は北京冬季五輪にはそうした外交上の敬意を表すべきではないと主張したというわけなんですね。しかしリトル・ジョン氏は外交ボイコットだけでは不十分だと言うんです。彼女の運営するジェノサイドゲームズという名のウェブサイトを通じて、米国の選手の参加を取りやめるといういわゆるフルボイコット、つまり完全ボイコットを要求しています。リトル・ジョン氏はその理由を次のように語っています。選手が参加する限り、中国共産党は彼らの体制を正当化するために華々しい開会式をやり、大々的な宣伝をし、すべてのメディアの注目を全力で集めることができるだろう。それは中国共産党政権によってよりひどい残虐行為を行うことを可能にするための隠れ蓑として利用されるだけだとね。確かに中国共産党にはオリンピックを隠れ蓑として残虐行為を続けたという前例があるんですね。リトル・ジョン氏は前回の北京五輪を例示して次のように指摘しました。中国共産党は2008年に人権問題を解決することに関して様々な約束をした。しかし結局のところ全ての約束を破り、2008年の北京五輪の後にはウイグル人等に対して残虐行為を繰り返し、今や正式にジェノサイド認定されるに至っているとね。そうですね、ポンペイオ兄貴がね、中国はジェノサイドを行っている国だと宣言しましたよね。リトル・ジョン氏はまた、Women's Rights Without Frontiers という人権組織とともに、被害を受けた女性を財政的に支援するために中国国内に目に見えないネットワークを築きました。それは中国共産党がこれまで多くの女性に対して散々ひどい扱いをしてきたからです。彼女は中国共産党の人権侵害はあまりにもひどく、
女性に不妊手術や母体を危険にさらす妊娠後期中絶を強制してきたと主張し、その一つの事例として中国の一人っ子政策の下で麻酔なしで、もう一度言いますよ、麻酔なしで強制的に不妊手術をされた、キリスト教徒の女性の話を赤裸々に紹介しました。麻酔なしで不妊手術、一生子供が産めない体にされるってね、女性にとってはあまりにも痛ましいことですよね。手術を強制された女性の証言によれば、その痛みは筆舌に尽くしがたいというか、まさに想像を絶するもので、まるで体内にガスバーナーを入れられ焼かれたかのようだったとのことなんですね。想像するだけでね、いたたまれなく、もう本当悲しくなりますね。こうした実態に鑑みて、リトル・ジョン氏は次のように結論付けました。これから人権問題を改善するという中国共産党の約束など信じられるのか。北京冬季五輪は絶対にやめさせるべきだとね。リトル・ジョン氏は IOC 国際オリンピック委員会と USOPC 米国オリンピック・パラリンピック委員会の両方に手紙を送り、冬季五輪を中国から別の国に移動するかフルボイコットするように強く要請しました。また彼女が運営するジェノサイドゲームズというウェブサイトでは、北京冬季五輪の開催に抗議する署名を集めているようです。気になる方はね、ぜひ覗いてみてくださいね。さらに今後この問題を訴えるためにニューヨークで集会を開くことも決めていて、その後も USOPC 米国オリンピック・パラリンピック委員会が本部を置くコロラドスプリングスを含む全米の各地域で同様の集会を開催することも検討しているとのことなんです。さて、ここで試験を述べるならば、僕は中国における人権侵害が明らかなのであれば、それが行われている国の首都北京で人類の平和の祭典であるオリンピックやパラリンピックを開催するのはやはり適切ではないと思います。またリトル・ジョン氏の言うように外交的ボイコットではね、ボイコットしないよりはマシというだけでね、そのオリンピック自体が中国に、プロパガンダとして利用されますし、国際社会の人権問題に対する厳しい意思表示としてはあまりにも不完全というか中途半端と言わざるを得ませんね。もちろんその一方で冬季五輪を目指してこれまでね、死に物狂いで頑張ってきた選手たちのことを思うとね、冬季五輪そのものを完全に中止することもちょっとね、忍びない感じがします。というわけでね、僕はできることならやはり開催地を変えてね、別の地域に移転してですよ、今となっては時間が足りないというならばね、1年先延ばししてでもね、コロナの状況にもよりますけれども、基本的には冬季五輪自体は他の地域で開催する方向で、日本も含めてね、国際社会全体が動いてくれることを期待しています。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた。Good luck。 目覚めよ日本人。今回のようなお話に興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。